どうもこんにちは、コウトくんです。ということで今から走っていきたいと思います。はい、RS ラボですね。今日は朝6時から仕事をしてまして、仕事終わったので今から走りたいと思います。ランニング系 YouTuber かっこ副業ランナーのゴールデンウィークの1日をお送りしたいと思います。頑張ります。もうね、超動かして代謝の方これどうやってね、40分ぐらい走るともうだいぶ汗かきますね。ということでいい練習ができました。お疲れ様でした。それではお疲れ様でした。お疲れ様でした。お先に失礼します。以上です。あっという間です。はい、ということで本日はですね、何を作っていくかというと、じゃじゃーん、こちらアスパラガスをですね、今回使って、アスパラガスパスタを作っていきたいと思います。はい、いつもよくしていただいている北海道の方からいただきまして、概要欄に貼ってあるのでぜひ買ってみてください。マジでアスパラガスの概念が変わります。僕のアスパラガスのその好きなランク、好きな順位が、まあ、大体今まで98位ぐらいだったんですけど、まあ50位以内にランクインしてきたぐらい美味しいです、このアスパラ。めちゃくちゃ美味しいです。はい、ということでですね、今日使っていくのはこの安くなっている若鶏とむきエビを使ってパスタを、作っていきたいと思います。じゃじゃん、トマト、ガーリック、ちょっと順番が前後しましたが、はい、ということで早速作っていきたいと思います。見てください、このアスパラのこの太さ、めちゃくちゃ太い。わかるかな、伝わるかな、この太さ。これ焼いてしていきます。やべやべやべ、カメラ、あー最悪や、取りにくだ。めっちゃいい色。はい、ということで、むずいなこれ。はい、ということで、アスパラベーコン巻きもアスパラ豚バラ巻きも作っていきます。めちゃくちゃ太い、これ人差し指より太い、親指より太い。さあ、豚バラがちょっと長すぎましたが、いっぱい巻いていきます。このワンポイントアドバイスはですね、パスタをこのアスパラのところに刺しておくと、なんと爪楊枝の代わりになるんですね。はい、じゃじゃーん、アスパラガスベーコンで巻い、豚肉で巻きました。うわー、これうわー、これは絶対にうまい。うわ、めっちゃいい匂い。さあ、パスタを投入します。熱っ、これや、これや、熱っ、腕重たい。何人前、よっしゃ、OKはい、ということで今から2ブレンですね。頑張っていきたいと思います。綺麗。
できる。いいっすね。夏って感じですね。終わりです。はい、ということで40分弱 8.5 キロぐらい走りました。おー、すごい綺麗。やっぱロードの方が走りやすいですね。自然とペースが上がる。そしてやっと今日40分午前走って午後40分弱できました。大学の時はもうこれがまあマストというか基本最低40、40走ってたんですけど、やっぱ2ブレンですね。2ブレンじゃないとエネルギーの枯渇的な感じとか体のだるさとか全然違いますね。今日やっぱ午前中まあ一回走っただけなんですけど、もう夜お腹空きすぎてめっちゃ体だるいみたいな。ただそこでちょっと上げれるっていうのが大事ですね。はい、まあただ大学の時は午前6時午後6時とか午前9時午後6時とか走ってたんで、まだまだですね。はい、ということで帰りたいと思います。はい、ということで走ってきました。お疲れ様でした。ということでいただきます。うまい、めちゃくちゃうまい、めちゃくちゃうまいです。めちゃくちゃうまいとしか言いようがない。こんなアスパラあります？こんなめっちゃいい感じの、うん、美味しい。豚バラアスパラもいただきます。うん、味付け最強、めっちゃいい味付け。はい、ということでね、やっぱりパスタがその低 GI 値なんか少ないらしくて、あのパンとかだとお腹が減りやすくて太りやすいみたいなのがあったりするんですけど、パスタは非常にいいと。なんかあとこの小麦がすごいいいとか、この塩分がその走った後にめちゃくちゃいいとか言われたりしますね。まさにアスリート飯。うまっ。この鶏肉の疲労回復と豚肉の疲労回復、ビタミン B 群、おいしい。神代、これ神代が全日本優勝した時のマグカップですね。はい、ということで、まあ、ゴールデンウィークのなんか中日なのかよくわかんないですけど、金曜日午前と午後2ブレンしてきました。本当にもう走るのが最大の調味料だと思う。ランナーあるある、走るのが最大の調味料です。本当にめちゃくちゃうまい。まあ、やっと2ブレン習できるぐらいまでだいぶ戻ってきました。なので、まあ、今後はもうちょっと練習頑張ろうかなと思います。まあ、結局やっぱジョグですね。本当に今RS ラボでサブウェイがを目指すこうランニングチーム発足して、まあ、一応僕が任せてもらってるんですけど、それで練習メニューとかいっぱい調べてるんですけど、やっぱりジョグか行き地走みたいな、なんかその辺、あとマラソンペース、なんか基本その辺なんですよね。ほぼインターバルとかなくて、やっぱりマラソンの変化走とか行き地走を分割してやる練習とか、クルーズインターバルって言ったりするんですけど、そういうなんかもうねちっこい練習がやっぱマラソンは大事になるので、今ほんと基礎作りって形でちょっと5月は頑張ってみようかなと思います。本当にめちゃくちゃ速く走りたいけど無理したらダメなので、美味しいものを食べてしっかりと走っていきたいと思います。でこのめちゃくちゃ美味しいアスパラ概要欄に貼ってありますので、もし興味ある人はぜひ買ってみてください。僕の知り合いというかファンというか、なんかめっちゃ面白い人なんですけど、めっちゃ面白い人が、北海道で作ってるやつで、ほんと産地直送で送ってもらいます。で1キロとかあるともうなくならないんで、結構めちゃくちゃ量あるんで、一本一本大きいんで、しばらくずっとアスパラ食べることができます。なんかやっぱりいいですね、ランナーさんをの顔が見えるというか、ランナーさんを応援できるというか、そういうのがめちゃくちゃいいですよね。うん、うまい。
ちょっとあと、ランナーあるあるだと思うんですけど、なんか僕だけかな。帰ってきてご飯作ってたらめちゃくちゃお腹空くので、まあ、できるだけ先に作っておくっていうランナーあるある。いや、それはないか。まあ、今日は時間があったんでね。帰ってすぐ走ったら暑かったんで、先に作ってみました。で、あとランナーあるあるだと思うんですけど、この走った服で食べて、汚れを飛ばしてもすぐ洗濯できるっていう。ランナーあるあるじゃないのかな。コアダあるある。コアダあるあるは、走った格好で夜ご飯をちょっと食べさせていただきます。まあ、これ家族とかいたら絶対嫌われますからね。汗臭いみたいな。お父さん早くお風呂入ってきてみたいな絶対言われちゃいそうですけど。まあ、子供いないのでね。ご安心ください。それでは、ちょっとゆっくり食べたいと思いますので、これからまたマラソンに向けて頑張っていきますので、ぜひお楽しみに。ということで、次回の動画もお楽しみに。ではまた。マジで豚肉のアスパラ巻きがめっちゃアスパラの豚巻きうまい。